イオン聞き逃すと高額修理。愛車からいつもと違う音してない。もし聞こえたらそれ壊れる前兆かも。私の場合エンジンかけた瞬間にバチンって音。その後変な音が鳴り始めたからすぐにエンジン停止。ボンネットを開けたらベルトがねじれたり外れてた。原因はクランクプーリーの破損分離。そのまま走ってたら確実にもっと壊れてた。ローダーで運んで修理してもらえたから助かったけど、もし出先だったらもっと大変だったかも。みんなも異変に気づいたらまず止めて確認。こんな音がしたらここが危ないということもあればコメントで教えて。いいね&登録もよろしく。